6月、違う、11月だ2ヶ月もサバ読んじゃった。11月7日のケリヒメスイーツです。まずはアニバ宝船。アニバ船、アブネ、アネ、ケリヒメが巨人化してたなケリヒメもドーナツ取ったら巨大化しないかな。で、巨大化した状態だとお友達を蹴るじゃん。で、お友達の全身の骨が粉砕するでしょ。このビューンで飛ばないからベキベキョボコボコってなって、そこら辺にボロ雑巾のようにボチョボチョってなって終わりグロい。お、宝船4がついてるってことはシュークリーム、ありがてえ。わかりやすいのいいよね。4ってついたらシュークリームだっけ、一番最後のそこにいるのが確定なんで。よいしょっと、5000飛んで7万。でお菓子の城は明日の更新かな。うん、とりあえず今日はないので、でいつも通り応援ステージとかをやっておきつつだ。本当はね、なんだっけ、お菓子の塔、お菓子の塔ね、もっとやっておくべきなんだけども、あのケーキだかなんだかを集めるために。ただ今出てる5階の3つ目を使っても6に出ないから、そこで集めようっていうね気にならないんだよな。もう少し上層になれば少しは集めやすくなるかね。そのあたり気になるとこだけど、まあ、あと1ヶ月ぐらいあるからゆるりとやっておきますか。おっと一気にスパッといけるかなと思ったけど距離が足りないか。音も使わなくてもね、レベル1だろうと主人公キャラ使った方が楽なんだけど、気が気がなんだろう、気が触れた、違うな、つい普段やらないやつもやってみたけど特に意味はなかったか。やっぱ範囲のあるやつで一気にスパーだね。縦ライン、何で行こうか。じゃあサイバーヒーロー。お供の方のサイバーヒーローってなかなか使わないな。だからこのビジュアルでこいつなんだっけって思っちゃった。で、明日木曜日だけども、更新ものといったら、多分新規のステージじゃなくて、お菓子の城が城じゃない、塔が追加されて、あと何かな、なんか切り替えはありそうだけどね。期間限定ステージがまた多分使い回しの他のやつが、やってくるんじゃないのかな。じゃあ今日はここら辺をやって終わりにするか。とりあえず1日のノルマ。支援をまとったなんちゃらはもうやっちゃった。これパラディンか。パラディンどういう攻撃するんだっけかな。内容が全く覚えてないこれ何、これ応援のやつか。こっちもお供のバージョンやってないからこれを見て誰だっけになったよ。で、とりあえずのノルマはおしまいと。ミッション達成のチケットなり強化席目当てで回ってと。ほい、じゃあこんな感じかな。今日はサクッと終わっておきましょう。他の動画もあるんでね。てな感じで今日はここまで、また明日。